FM ギノワンをお聞きの皆様、こんにちは。6月17日金曜日、サザンブリーズの時間です。ギノワンヒルズ通り沿い、FM ギノワンのスタジオより、この後4時まで生放送でお届けします。お相手は神田玉樹です。皆様最後までよろしくお願いします。今日はですね、ゲストさんを2人お迎えしておりますので、テーマを設けてないんですけれども、まあ、ゲストさんがお二人とも農学部、琉球大学の農学部の方なので、まあ、農業に関するお話とか、あとね、まあ、三人、琉大の生徒なので、琉大に関する話とか、大学に関する話とか、そういう話をやっていきたいなと思いますので、なんかね、学生の時のエピソードなど皆様あったらメール送ってください。メールアドレスは 797@fmginowan.com 797@fmginowan.com です。また、ファックスでもメッセージテーマを受け付けておりますので、ファックス番号 098-943-0094 098-943-0094 です。また FM ギノワンではユーストリームとツイキャスで映像と音声を配信しています。 FM ギノワンのホームページから見ることができますので、そちらもお楽しみください。またサイマル放送もやっておりますので、サイマル放送では曲と CM とそして通常のラジオをですね、まあ、完全 FM ギノワンが発信している電波で発信しているラジオと同じようなものをインターネットで聞けるサイマル放送もやっておりますので、そちらもぜひお聞きください。ということで、はい、一気にバーで喋ったからちょっと疲れたので曲に行きたいと思います。今日のオープニングナンバーはですね、何にしましょうかな。決めるの忘れてたんですけど、では今週の土曜日か日曜日が父の日だということなので、Google さんのお父さんへいつもありがとうというプレイリストがありまして、そちらの方から曲を一曲お届けしたいと思います。これにしよう。舘ひろしさんの我が人生に悔いなしという歌をかけたいと思います。全国のお父さん、いつもありがとうございます。ツイキャスは、はい、曲中も CM 中も声は入るわけさ。だから今喋ったりしたら、ツイキャスは流れてる。あ、そうなんですか。紹介しといて。どうも、新井です。琉球大学農学部の新井です。翔平です。よろしくお願いします。めっちゃ緊張してます。聞こえてるか。聞こえてるよ。自分も琉球大学今3年次の宮城翔吾って言います。よろしくお願いします。2人とも初めてなんでめっちゃ緊張してます。緊張する。あ、1回来た。翔吾は初めてじゃないんで。あれ、そう、俺にそんな隠してたの。去年の11月 の学生遺産の、学生遺産祭りの告知で来た。これはめられたね、俺。綺麗なお姉さん。うわ、俺だけじゃん、緊張してんの。してるよ、めっちゃ緊張してる。何話せばわかんねえもんな。語ればいいんだ。語ればいい、語ればいいですかね。なぜ沖縄に来たのか。あー、なるほどですね。出身どこだって。神奈川。僕神奈川なんですよ。もうね、そういう話も。そう、1時間あるからさ。1時間。すぐだよ、でも。すぐですね。ちなみに、僕で10分ぐらいの尺だと思って決めます。来たよね。うん、まさかのね。まあでも、まあでも楽しんで。いやいや、多分ね、普通に喋ってたら普通に1時間経ってるから。そんなもんか。あ、ありがとうございます。ゲストさん頑張ってなって、はい、ありがとうございます。じゃあ金曜日のテーマはいつもフリーにします。はい、ファミングさん、髪の毛切ってちょっと分かりづらいかもしれないんですけど、金曜日担当は神田玉樹です。玉ちゃん、玉ちゃん、玉ちゃんさん。それは違う人。玉ちゃんさんって言ったし、 C の人だね。
そう、なんか俺もちょっと準備したいなと思って。マンゴーとかいいかなと思って。いいじゃん。旬の日めっちゃいいじゃん、マンゴー。てか欲しいよ、私。高いよ。高いよね。沖縄県産で、今でもちょうど旬ですからね。俺、バイト先でマンゴー今、触ったんだけど。どこでマンゴーじゃない、スーパーでバイトしてるんですけど。あそこキューボーじゃなくて。コープで。コープ。戻った、コープ。5玉入りで1万2000円。あ、そうだ。うわ、今、高い。一玉2000円。今年なんか。パイナップルまだ安いんじゃない？まだ安いです。もうそろそろ出るんじゃないですか。7月ぐらいから旬になって。パイナップルいいですよ。ああ、確かに。だったらあれだね。あの、あそこまで行ってさ、なんだっけ。スイカでもいい。あ、スイカね。スイカどこで過ごしてるの？泣き人ですね。沖縄で。パイナップルは？パインは、もう、北部で。あっち、パインも東村ですね。ああ、そっか。一番本島で。東村とか行きたいな。お蕎麦食べたいね。あー、いいですね。やってるんですよね。あー、やってます。あれ、ずっと行きたいんだよね。いや、あそこ分かるんですよ。あれ、普通2、8じゃないですか。うん、その、小麦が2に対して蕎麦粉は8で、って感じなんですけど。あの、と10です。10割蕎麦なんですよ。あ、めっちゃいいなー。なんか、大気味だった。そうそう、大気味です。行こう。もう少しした時期だから。そうなんですよ。曲が渋いよ。渋くてびっくりした。ポップな感じで。全国のお父さんに向けてた。確かに。じゃあちょっと天気と交通情報を読んでから話振るからね。はい、わかりました。時刻は3時7分を8分を回りました。この時間は宜野湾市内のお天気、そして道路交通情報をお伝えいたします。今日はですね、サクッといきましょう。今日の沖縄本島中南部地方のお天気ですが、晴れです。日中の最高気温は32度となっております。暑いですね。そして降水確率は正午から午後6時にかけて 20%、午後6時から深夜0時にかけても 20% となっています。なので今日はもうこのままずっと天気がいいみたいですね。そして週末ということで土日のお天気も行ってみましょうか。とですね、明日18日土曜日も晴れ、朝の最低気温が27度、日中の最高気温が32度となっています。降水確率は終日 10% です。そして日曜日もですね、晴れですね。そして風がもう今日から日曜日にかけてずっと南の風となっておりますので、とっても夏らしい週末になりそうです。皆さん、いろんなとこお出かけ行ってみてください。そして熱中症に注意して、熱中症に注意して、たくさん水分を取るようにしてください。はい、以上お天気情報をお届けしました。続いて道路交通情報お届けいたします。まず沖縄自動車道からです。沖縄自動車道下り、巨大インターチェンジ付近、宜野座インターチェンジ付近、そして金インターチェンジ付近で工事が行われています。また、那覇空港道那覇の方で灰原北インターチェンジから西原ジャンクションにかけて清掃作業のため一車線規制が行われています。そして逆側、上りですね。上りになりますと、灰原南インターチェンジから富城インターチェンジにかけて清掃作業が行われています。また、沖縄南インターチェンジから北中城インターチェンジにかけて、こちら長い区間で工事が行われています。こちらもお気をつけください。はい、続いて一般道の状況をお伝えいたします。現在ですね、沖縄県中部地方の一般道ですが、県道34号線前原から大蛇名にかけて長い渋滞が続いています。そして国道58号線牧港を先頭に渋滞が発生しています。こちらは那覇向けですね、那覇向けで渋滞が発生しています。
また、ライカムからズケランにかけて、ズケラン交差点の手前で渋滞が発生しています。そして、国道330号線330の小座十字路から小屋にかけて、沖縄市小屋にかけて工事が行われています。一車線規制ですね。お気をつけて運転してください。晴れてるからといって、あまりスピードを出して運転しないようにしてくださいね。ということで、以上、沖縄県中南部地方のお天気、そして道路交通情報をお伝えしました。はい、ではお待ちかねのゲストコーナーに行きたいと思います。ツイキャスでもですね、いろんなゲストさん、こんにちはとか、あれ、これでは、こいつら誰だみたいなコメントが来ているんですけれども、自己紹介からよろしくお願いします。翔平から行こう。はい、皆さんこんにちは。僕は琉球大学農学部4年次の新井翔平と言います。荒翔と皆さんコメントしてください。はい、荒翔、はい、荒翔です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。自分は同じく琉球大学で今3年次ですね。で、同じ農学部の宮城翔吾って言います。はい、皆さん宮翔って言ってください。かぶせてきたね。そうそう、宮翔って言う人いないでしょ。翔平が荒翔って言ってるから対抗して宮翔に最近変えた。あ、そうなんですか。無理やり。はい、翔平と、私はまあ普通に翔平と翔吾と呼んでますけど、翔平と翔吾をお迎えして、はい、今日は龍大の、まあ、2人とも農学部なんですけど、はい、結構ね、農業を、まあ、使って沖縄そして日本を盛り上げていこうといろいろね、企画したりして頑張っている、はい、まあ、若者なんですよ、二人ともね。ありがとうございます。ということで、二人が初めて一緒に企画したビアーグリ、はい、そうです、はい、という企画がですね、来週末かな。そうですね、はい、来週末の6月25日に行われるそうで、うん、まあいろいろその企画についてとかイベントについてとか、あと、まあ、2人の熱い志をですねお伺いしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。ではですね、ツイキャスで今コメント、荒翔、宮翔、荒宮頑張れよと、ありがとうございます。来ておりますけど、ありがとうございます、これ、はい、この方は神戸の方なので、はい、もうぜひ沖縄だけでなく神戸も盛り上げていただきたいですね。そうですね。神戸から。そうそう、ツイキャスだから全国で聞けるので、ありがとうございます。結構ね、県外の人も多いですね。上野さんっていう方も鹿児島からのハイサイこんにちはと来てますので、結構ね、あとマイチンさん頑張れと来てますよ、2人に。ありがとうございます。頑張ります。はい、めっちゃ緊張してる。じゃあ、ということで、今軽く名前と、まあ、龍大の農学部ということで自己紹介してもらったんですけど、はい、もうちょっと詳しく2人の自己紹介をしてもらいたいので、まあ、あの、将来の夢というかどういった思いで日々活動しているのかを含めてね、はい、ちょっと自己紹介していただきたいなと思います。はい、お願いします。はい、じゃあ僕からいきますか。じゃあマイクこれだからね。あ、はい、すいません、すいません。もともとですね、はい、中学から農業に興味ずっとあって。中学。そうなんですよ。へえ。またなぜ。なんかあの職業体験ってあるじゃないですか。うんうんうん、あるね。中学生とかでやるやつがあって、うん、でその時にちょっとキャベツ農家さんとこ行けるってなって。キャベツ農家さん、はい、ほうほう、行けたんで、あ、もうこれは行こうと思って、うんうんうん、でそこで実際2日間入って、お、最終日に、うん、そのまだキャベツまだ食ってなかったんで、最終日に食べていいですかみたいな。あ、この今自分たちがちょっと作業した農家さんのキャベツ ね、いいですかみたいな、うんうん、あ、いいよって言われたんで、はいはいはい、そのキャベツ食べさせてもらったんですよ、うん、そしたらめっちゃ甘くて、おうほうほう、もうほんとびっくりしたんですよ。いや、なんかもう僕はスーパーで見たやつとか直売所とかでまあ売ってるやつとかしか食べたことなかったんで、うんうんうん、まあ、そっからちょっと食に対して興味持ち始めたっていうのがあって、農学、龍大の農学部来てるってありますね。これはまたなぜ龍大なんでしょう。そうですね、まあ、ちょっととことん変わったことしたいなっていう。まあ結構その高校時代の甘い考えではあるかもしれないんですけど、なるほどね、まあ、そんな感じで、うん、まあ、海もあるしみたいな。ああ、いいね。で沖縄来ちゃったみたいな。沖縄来ちゃった。大体一緒だからね。大体みんな一緒だよ。
そんな感じですよね。そんな感じで沖縄来たいなみたいな感じで龍大来るね。そうですよね。でもよかったね、いろいろ。いや本当にそうですよね、うん、沖縄でね、いろいろ Facebook とかも見てますけど、はい、ちょっと見てますけど本当なんか活動的にこいつ本当に学校行ってんのかって思うぐらい。行ってます行ってます確かにちゃんとタイム取れてますか、ね、タイム取れてます、はい、そうぐらいなんかいろんなとこ行っていろんなね、はい、起業家さんと会って話したりとか、ね、農家さんとね、うん、話したりとかしてるので本当に勉強になってますよ。うーん、沖縄で会った、まあ、農家さんでも起業家さんでもいいんですけど、はい、なんか一番印象に残ったこととかありますか。はいはい、でなんかあの今そのちょうどこのビアグリの企業で手伝ってもらってる方がいるんですけど、はいはいはい、でその方がですね、うん、本当に、うん、なんですか、若者に対して優しいというか、まあ、逆に優しいっていうか、いろいろ応援してくださる方 で、うん、でなんかその方でも、まあ、頑張ることはもちろん、まあ、もちろんなんだけど、うんうん、でもなんかその自然体でやろうみたいなところがすごい僕好きでして、うんうんうん、なんていうんですかね、いやなんか人それぞれやっぱ強み、まあ、長所と短所があるわけじゃないですか、うんうんうん、でもその長所とか生かしたりとか、まあ、自分らしくで頑張っていけばいいんじゃないのみたいな、うん、感じのなんかアドバイスしてくださる方なんで、本当に僕はその尊敬する方であり、なんか一緒に働きたいなってね、うんうん、思う人ですよ。沖縄の起業家さん、起業家っていうのはな、うん、農家の方ですか。農家もやりつつ、うん、まあ、ちょっとその観光関連のこともやってるみたいな、修学旅行の受け入れ、はい、とかやってますよね。あ、民泊みたいな、民泊、うん、なんだろうね、その事業っていうか、ね、それもやってる。いろいろ手、あ、手なんだ、いろんなことをされてるんですよ。うーん、お若い人ですか。あ、そう、67ぐらい。そうなんだ、うん、そんぐらいじゃん。そうそう、そんぐらいなんですよ。すごいね。まあ、その方と出会えて、うん、はい、今まさにこうやってなってるんですよ、ね、お世話になる、お世話になってるんでいいですね。玉木さん、はい、玉木さんっていうの。玉木さんっていう方なんですよ。そうなんだ一緒だね。そうなんですよねツイキャスのコメントで、マイチンさん、喋り上手、宮翔のプレッシャーがって。もう嫌だ。ありがとうございます。喋り担当は翔平って言ってる。いやじゃあ、まあ次は翔吾行こうか。あ、自分ですか。はい。何言えばいいですかね。まあ自己紹介と、まあ、最近ハマってることとかとかいいんですか。最近ハマってること。あ、でも自分、じゃあ自分の大学入った理由、農学部入った理由でもいいですか。自分は、もともと、お父さんが、農業やっていて、沖縄で名護市の八ヶ地っていうところ分かるかな、八ヶ地島でサトウキビ作ってて。あ、そうなんだ。北部の、で、もともとずっとお父さんの手伝いとか、高校の時、中学とか小さい頃からやってて、で、その時は別に農業いいなとか、まあね、中学の時は思わないよね、まあ、なんか本当に力作業、仕事っていうか、ずっともうこのサトウキビ買ったのを収穫をもう束ねて、もう持って行き来して、うん、しかもなんかサトウキビは何だろう、本当に大量にやらないとちょっと利益が出ないみたいなのを聞いたことあるんだけど、そうどうなんだ。まあ、もう収穫すればするほど一応利益はあけど、もう土地持ってる人の方が本当にお金入ってくるんで、うんうん、まあそれも手伝いながら、うんうん、その時は本当にもうなんかこんなの興味ねえよみたいな違う、俺は絶対違うところ道に行くってなったんですけど、うんうん、なんか一回この高校2年生の時にめちゃくちゃでかい台風が沖縄直撃して、うんうん、でそれで結構サトウキビが結構その年壊滅的 でお父さんも結構なんかもう結構悩んでてるか嘆いていて、うん、ショック結構受けてて、あ、なんかその時になんか俺なんかどうにかしたいみたいな、で結構親戚周りもみんな農業してて、あ、そこそこ結構そういう話聞いて、うん、あ、俺結構高校でも一応成績はまあ上位っていうか良かったんです、ね、まあまあ良かった、ね、良かったんです、でもう龍大の農学部行って、なんかこの農業する立場じゃなくてのこの農家さんとかをちょっと手助けできればなっていう思いで農学部受けて入ったって感じなんですけど、そうなんだそれをなんか龍大の推薦で熱く語ったら通ったっていう一緒だね、推薦で来ました一緒だ、はい、
そうなんですね、はい、で最近なんかハマってることとかないですか。最近ハマってること、うん、あですね、それは、あ、うん、最近ハマってるカメラにハマってる。カメラ、おね、カメラね、たぬきさんもやってますよ。そうそうそう、あ、そうなんですね。そう、でも翔吾の方がいっぱい練習してるからうまい、うまい、え、うん、でも玉木さんが撮るエーサーの写真とかめっちゃ上手だ。あれ大体私じゃなくて、え、そうなんですか。たわい、あれね、あいつが撮ってる。あ、はい、なるほど、なるほど。多分私じゃないんですか。そうだって私エイサーしてる側だったから今まで。そうだ。なるほどね。二人エイサーやってますもんね。うん、そうそう。そうですね。カメラ今ハマってて、うん、なんでカメラやったのかっていうと、うんうんうん、こう今名護市、自分北部出身なんですけど、うん、こう宜野湾中部で今一人暮らしてて、なんか、うん、最初大学1年目とか2年目とかそうなんか北部の良さとか。うん、感じなかったの、うんうん、なんか長くこのちょっと離れた中部で生活してると、うん、なんかふと北部に戻った時になんか落ち着くというか、景色とか見た時に、うん、この中部とか都会にはないこの海だったりとか星だったりとか、この景色、ね、あれめっちゃなんかいいなっていうか、うん、なんか住んでた時にはなんかあんま価値感じてなかったんですけど、もう戻った時に、うん、これなんか今後も残していきたいとか、うん、なんか思いが強くなって、うんうんうん、これを写真とかで撮ってどんどんなんか発信していきたいみたいな自分なりに、はいはいはい、あって写真もうカメラめちゃくちゃちょっと高かったんですけど、そうだよね。もうお金も奮発して正月1月ぐらいにも結構お年玉とかもちょっと使って買った、買いました。三脚も買ったでしょ。三脚も買いました、うん、あでもめちゃくちゃ安いです三脚は。あの星撮ってるじゃんよく、はい、あれがさ三脚ないとできない。あ、そうなんですよ、うん、三脚ないとちょっとのブレでも星がブレてなんか、ね、なるほどね、そう光の筋みたいな、ね、三脚でちゃんと固定して撮るんですよ、うん、そう私まだ三脚持ってないからこの星とか月が撮れなくて綺麗に、あ、はいはい、それから正午のあの Facebook とか Twitter に上がってくるあの星空とかのこの写真を見ながらめっちゃいいなと思って、めっちゃもう綺麗に撮れますよ、本当にね。三脚はおすすめです、うん、買った方がいい。だいたいおすすめのじゃこの夜景を撮るスポットとかありますか、名護。おすすめ名護市はでも郡島、やっぱ今一緒に郡島で企画してるんですけど、うんうんうん、そこの星が本当にもうめちゃくちゃ綺麗で、うん、この企画で1泊2日のこの2人、あ、翔平と企画でもうこの夜にみんなで星空鑑賞っていうのも入れてて、うん、おーいいね。そうなんですよ。そこでなんかみんなで星見ながら語ったりとか、うん、みんなで写真撮ったりとかできたらいいなあ、いいはず。本当ね、梅雨も明けたしね。そう、多分天気いいと思いますよ。ぜひ沖縄に来るときは郡島のね、 うん、星をまず見てください。本当その手前の八勝島もね。あ、そうね、八勝島は、はい、サトウキビをね、眺めてもらって景色が広がってますね。はい、ということで2人の自己紹介をねちょっとしてもらったので、ここで一旦 CM を挟みまして、でこの後の2人が企画しているビアアグリというイベントについていろいろ伺っていきたいと思います。では CM いきます。ここはもう切れてるんですか。ここは、そう、ラジオには流れてないよ。ツイキャスは。あ、なるほど。母性本能をくすぐる話し方ですねって今日分かったよ。嘘。恥ずかしい。あー、緊張した。じゃあ先に曲挟もうかな。こんなんでいいのかな。全然いいですか。大丈夫ですか。ラジオ楽しいかもしれないね。しょうがない、話すとやっぱうまいわ。ラジオこっちの番組日曜日とか空いてるよ。え、マジですか、うん、お、ちょっと食材コーナーみたいな。あ、めっちゃいいさ。あ、いい。私もさ結構農業興味あるんで。食材コーナーとかいいな。ね、今日の食材コーナーみたいなさ、うん、なんか旬の食べ物とかさ、ですよね、
いやでも夏場ゴーヤばっかりになっても毎週ゴーヤ特集だね。いやでもいろんななんかお寿司みたいなので食べれたりとかもするじゃん。あ、そうそう、あ、お寿司美味しいですよね。いろんな料理があります。そうそう、だからいろいろ紹介する。あ、いいですね。そのあれですね、生産者側からとか飲食店側からの作り方とかね。そうそうそう、いいじゃん。いいですね。農家さんが、この農家さんしか知らない、知らない料理みたいな。あ、いいじゃん。いいね。え、どんくらい、なんだっけ、後で喋るあれで考えておいて、絶対いいと思うよ。え、ちょっと日曜日考えてください、僕。うん、土曜日でもいいけどね。土曜日でもいいんですか。うん、マジで楽しいかもしれない。うん、食材コーナー、ちょっと食かけます。はい、3分クッキングみたいな、いいですね、いいですね。あ、確かに。ん？何の話？3分クッキングみたいにとか。あー、なるほど。それもありね。なんか面白いこと言ってたね。こっち持ってきていいんだ、料理ね、土地料理見栄え悪いって言われたいや、まあでも男料理あるあるじゃん。あーね、見栄え悪いけど一応味はうまい。味は見栄え悪いよな、男の人の作りは。ケイスケさん結構うまいよ、綺麗に。そうなんですか。いいな、そこまで。もう全部任せる。いやー、ずるいな。やっぱできた方がいいの。でもね、逆に、うん、最近そのなんか結婚とかのやつ、逆にそのできない方がモテるんじゃないかみたいなの番組でやってたんですよ。そうや、そ、このこういう恋愛のなんか知識めっちゃなんかその番組とかね。でもちょっとわかるよ、多分そういうなんかできない人をかまってあげたいって感じ。多分そういうの、いや、さっきの母性本能っていうのはそういうことですよね。多いはず。喋るの下手くそだと。そういうね。まあ喋れたんとは証明。これ面白いっすね。でしょ。いや、ほんとなんか学生の、学生がこういろいろ発信する。しかも農業って本当にないから、農業を発信するみたいな。え、ちょっと、農業食のメディアみたいなのを、うん、ちょっとこっちで30分ぐらいの枠欲しいですね。ヒデトとか呼んできたね。あれ、絶対いいじゃん。面白いんじゃない、これ。もう沖縄ってさ、しかもなんかこの独特の食べ物、葉っぱとかさ、いろいろあるじゃん、判断もあって、はいはい、なんとかな、なんとかなとか、なんかいろいろあるじゃん。苦な。そうそう、ああいうのさ、あっちのファーマーズマーケットとか行って見ても、これは何なんだろうって分かんないわけ。あー、なるほどね。食べれるのみたいな。そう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 、まあ売ってるから食べれるんだろうけど、どう調理しようかなみたいな。判断はとか紫だし。うん。いや、あれ、炒めもしないの、サラダとかないしかないね。おひたしとなんかお味噌汁みたいなの食べたけど、はい、めっちゃ好きだよ。あ、美味しい。そんなのやり方あるんですか。そういうのいろいろ紹介するのもやってほしいね。あ、そういうのにさ、でこれで投稿でこんなやり方ありますみたいな。ね、いいね。料理はできない方がいいな。僕たちできないもんね。できすぎても大変なのか。猫のあれ、嫉妬ってもないけど、なんだろう、ジェラシーだから、私女なのにみたいな。あー、なるほどね。もこみちとか見ちゃう。あー、もうね、ちょっとかっこいいよね。いや、いいよ、あれはできすぎる。ちょっとできすぎて怖くなってきますよね。ツイキャスさ、なんかできない？時間です、一旦終了。 OK、押して、でもう一回配信してほしいな。え、どうすればいいんですか、なんか削除、このライブを削除。そうそう、削除して開始。そう、ライブ開始。へー。で、コメント欄出るから上に。これは何ですか、何らかの情報が必要ですけど、ね、うん、OK、 OK でいいですか、これ、うん、はい、 OK、 ありがとう。チューブさんってやっぱ夏なんだ。次何の話するんだっけ、あるか。いや、一番今日のメインですか。次はちょっと真面目な話にね。真面目にね。
まだ始まってない。なんで？あ、大丈夫です。マイクあげれへんけどね、今から。時刻は3時31分を回っております。 FM 宜野湾よりサザンブリーズをお届けしております。ただいまお届けした曲はエコザエルさんからのリクエストでチューブのシーズンインザサンをお聴きいただきました。ということでですね、今日は2人のゲストをお招きしております。翔平と翔吾です。よろしくお願いします。宮翔って呼んでください。宮翔ね。定着しないからね。ということで、2人がいろいろ企画をしているイベントのビアーグリというものがですね、来週の末6月25日にありますので、はい、それをちょっとね、いろいろどういった思いで作ったのかとか、はい、どういう、まあ、イベントになっているのかというのを紹介していただきたいと思います、はい、よろしくお願いします。はい、でちょっとここから説明、はい、まあ、ビアアグリって言うんですけど、ビアアグリ、はい、うん、これはどういう感じの題名なんでしょう。ビアは、うん、あのビールですね、英語でビア、ビアね。でアグリは、うん、農業とかっていう意味で、うん、アグリカルチャーの方、うんうん、そうだね、農業ですね、うん、を掛け合わせてるんですけど、イベント名は何なのかって話ですよね、うん、何なのか、まあ、ちょっとビールかける、うん、まあ、島野菜みたいな感じでイベントを企画できないかっていう話で、うん、まあ、この宮翔、宮翔、はいはい、宮翔とね、翔吾っていつも呼んでるんですけど、まあ、今日は宮翔として宮翔で、うん、で2人で、まあ、一緒になんかやってみようよって話で、うん、まあ、スタートしたのがきっかけなんですよ、うんうん、いつ頃から企画立ててたんですか。最初はもともと荒翔が、なんかこのいつか1年生ぐらいの時からこの氷島で月1で学生向けで農業体験のイベントをずっとやってて、自分やってたんだね、もう1年生もうずっとイベントやってたんですよ。1年生もう1年生の時はですね、1年生これ主催してたってこと。そうですね、一人でやってたんですよ。すごいね、最初習ったんですよ。でそれで自分がもう本当に3年生のいつか2月ぐらいに初めて参加して、本当最近だよね。それで氷島のことを知って、うん、でそっからだよね、きっかけは。そうですね、そっからまあちょっともっとみんな多くの人数の人来て、うん、楽しむ要素もっと出してやっていきたいよねって話になって、うん、で、まあ、島野菜はあると、うん、はいはいはい。で、まあ、翔平が育てた島野菜がある。あ、まあ、その農家さんと農家さんと一緒にやってるやつがあって、うん、で島らっきょうがあると。おー、いいね。おっとみたいな、うん、島らっきょう何で食うみたいな。そうだ、島らっきょうからだ、ね、で、うん、これは島らっきょうさ、天ぷらしかないみたいな。うん、もう僕はもうパッと思ったんですよ。天ぷらしかない。天ぷらしかないなと思ったんで、はい、うん、だったら天ぷらと合うのってもうビールしかないよねみたいな。うん、青森とは組み合わせないみたいな。うん、で、うん、でそれでじゃあ実際はみんなで、まあ、ちょっと企画の内容になってくるんですけど、うん、で実際みんなで収穫して、うん、まあ、バーベキューとか、まあ、それちょっと天ぷらも合わせて、うんうん、まあ、みんなで楽しく。ビーチパーティーもビーチもあるんで、うんうんうん、ビーチパーティーもして盛り上がろうよみたいな、うん、いうのが、うん、まあ、結構イベントのざっくりした内容なのかな。とあれだよね、なんかこの氷島のさ、この自然とか、そうですね、この地域地方ならではのなんかこの自然、うん、海とか星とかの魅力をなんか今の若い人とかって行かないですよ、うん、結構遠出しなかったりとか。そうだ ね、 そうだね。氷島さ、私イメージは畑ないんだよね、はい、イメージで。あ、そう、なんかあの外周こう回って氷島行きはするけど、あの橋がおすごいねってなって、その後ちょっと海見たいからこう外周を車でバーって回って帰るみたいなとこだと思ってたから、氷島にこんな畑があるっていうのがイメージがなかった。はいはいはい、うん、そういう人も多いかもね。そうですね、だ意外な一面だったりとか、うんうん、まあ、観光じゃない面みたいなのを見れるかなっていうふうに思ってますんで、うん、おいいね、はい。そしてじゃあこの、まあ、日程というか、はいはいはい、どんな、なんだろう、朝はどんな感じ、朝はどんな感じで始まってみたいな説明あります。うん、じゃあちょっと母性本能くすぐらい宮城翔吾から自分からじゃあまず1日目は、まあ、うんうん、昼過ぎぐらいに集合して、はいはい、でその後最初はその昼ぐらいから農業する予定だったんですけど、うんうん、やっぱ暑いんで今。そうだね、ちょっとと時間その置いて3時ぐらいから農業を、うん、15時ぐらいこの
郡島の玉木さんっていう農家さんの方と一緒にこの農業体験を学生と一緒にやって、うん、で収穫は何だ、芋すんのかな、芋と島らっきょうの収穫してこの5時ぐらいからちょっとバーベキューするんですけど、うん、ビーチで、いいね、その収穫した野菜を、うんうん、いやいいよね、食べるバーベキュー肉とめっちゃいいこの野菜と、うんうん、そしてビールビールででみんなでわーって、うん、ビーチで食べて、最高だね、最高のイベントなんです、最高だね、そうなんですよ、海も近いし、でそれで食べて落ち着いたら、うん、夜は星がめっちゃ綺麗なんで、うん、ビーチでみんなでね寝そべりながら、うん、星見ながらなんか語ったりして、うん、できればいいのかな、うん、で翌朝はあで公民館に泊まって、うんうんうん、で翌朝10時、うん、11時ぐらいに解散という形なんですけど、へえ、めっちゃ楽しそうだね、超盛りだくさんなんですね、農業の体験もできて、この、まあ、学生のイベントだからいろんなね同年代の学生とお話できて、そうですね、バーベキューもできて、うん、最高だね、最高ですよ、最高ですよ、これが、6月25日に第1回目があるんですね、そうですね、こっちがなんとちょっと残念ながら定員がいっぱいということで、そう申し訳ない、もう、はい、もういっぱい、大盛況ですね、そうですね、20名限定でやったんですけども、すぐ1週間ぐらいでもう10、うん、告知してからね、告知 Facebook とか Twitter とか告知して、うん、もう1週間とか10日でも半分10人ぐらい埋まってですね、あ、そうなんだ、結構人気でもうすぐ、うんうんうん、もう今20もうちょっと20名限定ってやったんですけど、うん、21名学生集まって、うん、で結構この明桜大学から7人で、あ、多いね、帰国から5人留大から9人、うん、あ、で男女比がだいたい5対5、うん、でいい感じでなんか生まれるかもね、そう、なんかあるかもしれない、なんかあるかもしれないかもですよ、氷島が恋の島って、うん、あ、そうだね、ハートロックがあるんだね、はい、あるか、あるんで、ちょっとなんか生まれるね、多分ね運営側はそこも楽しみ、楽しみにしてみんなのね感じなんかどっかのサークルと一緒だね、どこだかうちらのねうちらのね、なるほどね、某エーサーサークルと一緒だね緒だ、なるほどね、はい、6月25日はじゃあもういっぱいになっちゃったということで、そうなんそうなん、でも本当学生さん、うん、でもこんだけこの興味がある人がいるってことだよね、農業とか、いや本当ありがたいですよね、観光とかね、なるほど、ということでいっぱいに大好評だったということで、もう早速第2回目が決定しているとかしていないとか、してます、してますしてますか、それもちょっともうね今言っといたらまたすぐ来るかも、確かにね、うん、じゃあ俺が言っちゃっときましょう、担当の、そうですね、もう第2回がもう同時並行で進んでました、うん、第1回の告知した時に、うん、ちょっと自分の友達から連絡が来て、うん、自分もなんかそういうの一緒にやりたい、ああそうなんだ、でその子が元部の今、うん、道の駅で働いてるんですけど、おうおうおう、いいね、そこにも若者が欲しいと、なんか若者もっとこの元部、北部の元部町っていうところなんですけど、うん、やっぱ人が少ないんで、うん、そこもっと若い人で盛り上げてほしいということで、うんうん、そこで7月の9日10日に土日ですね、イベントを開催する、うん、じゃあ今度は氷島じゃなくてもうちょっと先の元部町まで行って、元部町で、うん、本当に車で10分ぐらい氷島ある、まあそうだね、10分ぐらい氷島から行ったらあんまり遠くないね、そんなに遠くはすごいですねでその道の駅もちょっとなんか特殊で、うん、この道の駅が建物があって周りが、うん、この畑で囲われてるんですよ、へーそうなんだ、なんかもう池とか、うんうんうん、牛とかもいるしヤギもいるし、あと闘牛もいるんですよね、闘牛か、闘牛もいて、あそうなんだ、元部の道の駅、そうそうです、国神じゃなくて元部、元部なんですよ、元部なんですよ、うーん、でその畑を農家さんに貸してて、うんうんうん、そこで採れた野菜を買い取って、うん、その道の駅で販売、うん、あなんだ料理とか販売とかしてて、なんかそういうのいいよね、はい、いいと思って道の駅なんですよ、うん、そこも絡めて、で、うん、内容がピザ窯作りって、ね、ピザ窯、ピザ窯を手作りで学生で1日目に作って、うんうん、で寝かして、うん、でその1日目の夜はバーベキューとかまたするんですけど、うんうんうん、で2日目にこのピザ窯がもうできてる状態になってるんで、うんうん、で昼にピザ手作りピザでみんなで焼く、またパーティーしてっていう、すごい1泊2日のイベントなんですけど、そこはまだ募集してるんで、うんうんうん、
これは97月の9日10日10日やってます、はい、これはあの行きたいなっていう人はどこに連絡したらいいんでしょうか。Facebook で出るかな、うん、出る出るビアアグリっていう検索してほしいんですけど、うん、はいはい、カタカナでビアビアでひらがなでアグリ、おい、じゃあ Facebook で Facebook でカタカナのビア、はい、ひらがなでアグリって検索したらイベントページが出てくるんで、うんうんうん、それで参加ったら、うん、こっちからまた連絡するしますんで、はい、ツイッターもね、ツイッターもやってます。ハッシュタグで検索するの、ハッシュタグビアアグリで結構情報とか、うんうんうん、自分たちの運営のなんか、うん、なんかね、風景とかも載せてるんで、おお、いいね、もしよかったらフォローしてください。はい、よろしくお願いしますということで、じゃあこのビアアグリについて、そしてなんか北部のちょっとね農業についてもお話ししていただいたんですけど、もう時間も少なくなってきたので、そうそう、あっという間でしょ。早いっすね、10分とか言ってる場合じゃないでしょ、ね、拘束されるとかあるんでということで、なんかあの、まあ、将来の抱負みたいな、将来、まあ、一言二言、はい、あったらお願いしたいなと、ね、あとこのイベントがどんな感じで成功したらいいなみたいなのもあったね、はいはい、どっちから行く。じゃあ自分から行きますか。はい、ですね、自分は将来的にはもっと沖縄を盛り上げたいっていうか、沖縄に貢献したいと思って、で、うん、特にこの自分の出身でもあるこの沖縄北部の地域をもっとこういうビアアグリとかイベントとか作って、うん、で農業もこの観光と農業を絡めつつ、うん、なんかこういうイベントを作ってもっと農家さんの手助けを将来していきたいなと考えています、うん、でこのビアアグリも今はまだ最初20名規模でやってるんですけど、うんうんうん、このまだ翔平が沖縄就活でまだ、まあ、来年沖縄から多分離れるかもしれないんですけど、沖縄にいる間はもっとでかくして、もっと50名規模とか100名規模ぐらいのなんかでっかいイベントをやりたいな、やっていきたいなって今考えてます。はい、じゃ就活が落ち着いたら、そんな大きいイベントもちょっとドンと、いや、やっちゃいますよね、やるよね、やるよね、やっちゃってみてほしいですね。はい、じゃあ、はい、翔平の、まあ、将来の抱負というか、はい、ありましたら。じゃあまずビアアグリの方から言ったら、本当にね、翔吾が言う、宮翔が言うように、うん、本当に大きくしていきたいなっていうふうに思ってますし、はいはい、そのオリオンビールさんからも今回ちょっと協賛いただいて、すごいね、オリオンビールから協賛もらったらめっちゃすごいね、はい、ありがたいんですよ本当に、うん、まあ、そういう意味もありますんで、はいはい、まあ、大きくしていきたいなと、うんうんうん、あの福山雅治さんが出てるシーマーカルメさんの、あのビールのシーンであるんですよ、 あのようなイメージ、まあ、今後していきたいので、なんかでっかい会場みたいなところで、うん、なんかそうですね、あの人を集めて、うん、福山雅治のビールの樽をボコーン叩いてあのビールが出てくるっていうで、みんなでなんかビール飲んでるやつがあるんですけど、まあ、そんな感じのイベントにしていきたいなっていうふうに今後思ってますんで、うん、はいはいはい、頑張っていきたいなっていうふうにビアグリのことは思ってます、うんうんうん、2回3回とね、はい、どんどん大きくしていってほしいなと思います。そして個人のなんか、はい、個人としてはですね、気になる俺も、もう本当食と農業界をやっぱ引っ張っていける人材になりたいなというふうに思ってますんで、うん、まああの、まあ、一つは生産者の支援だったりとか、うんうんうん、まあ、あとなんだろう、まあ、飲食店とかもやっぱ引っ張っていかないと今後、まあ、きついのかなっていうふうに思ってますんで、うん、まあ、さっきの観光、うん、農業かけるどこかみたいな観光だったりとか、ね、福祉だったりとか、うん、まあ、そのいろいろ、まあ、その絡んで、うん、まあ、全体でもう日本全体で盛り上がっていければいいのかなっていうふうに思って、まあ、結構抽象度高いんですけど、うん、まあ、こんな感じでやってきますんで、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日も大事なとこ、大事なとこで、本当。はい、ということで今日はですね、琉球大学農学部の翔平と宮翔と、違う、荒翔と、ごっちゃになるから、荒翔と宮翔をお招きしていろいろお話を伺ってきました。大学生の皆さんでビアアグリ、第2回ビアアグリのちょっと興味が出たなっていう方とかいらっしゃいましたら、 Facebook でビアアグリとか Twitter でハッシュタグビアアグリと検索していろいろ情報見ていただきたいなと思います。ということで今日はありがとうございました。ありがとうございます。よろしくお願いします。お願いします。では CM をお聞きください。ありがとう、ありがとうございます。じゃあ
帰ってもいいし、いてもいいけど、もうあとなんかメールが2通来てるからメール読むぐらいかな。あ、ありがとうございます。楽しかったって。あ、やった。母性本能くすぐられたからじゃないのね。本当だ。何それ、初めて。俺知ってるし。いや、めっちゃ楽しかったな。ここね、面白い。面白い。食材コーナーいいかもしれん。めっちゃいいと思うよ、本当に。農業いっぱいで宣伝していたし。ちょっと僕も将来的になんですけど、これ、うん、1個農業のメディア持ちたいんで。おいいじゃん。いや、もうこっからだよ、ね、練習ね。メディア欲しくない？なんか食の情報発信しますね。大山のさ、こう宜野湾もさ、大山のなんかタイモとかいる。あ、いいですね、もうそっちに。そうそう、あんまりこう発信できてないから、ね、生産者と語るとかそういうのもね。あ、いい。飲食店と語るとかね、いいよいいよ。そういう辺のねところもやって面白い。毎週 JA とか協賛つけちゃうよ。あ、そうですね。その辺も絡んじゃってやっていきたいね。まだまだ沖縄にいないといけなくなっちゃう。そうですね。広がるよ沖縄は。個人でやっていけるもん。いや、めっちゃ楽しいな。でもちょっと玉木さんいないと僕不安です。なんかもし番組やってどうしてもって言ったら来てあげるよ。おゲストで、うん、ゲストっていうかミキサーをやってあげるよ。何ですかミキサー？これ。あ、機械、機械、うん、でも私も聞きたいから、そういう生産してる人。ああ、なるほど。全然来るよ。タマキさんいると落ち着くんだよなね。やっぱ俺がいないと安心じゃなかった。違うか、え、俺がいても安心じゃなかった。うん、そんな安心じゃない。そうそうじゃあ、普通に一人でメールとか読んでるから帰ってもいいし、行ってもいいよ。はい、はい、ありがとうございます。さあ、びっくりした、びっくりした。OK、でかい。びっくりした。時刻は3時48分を回っております。この番組はサザンブリーズです。 79.7MHz FM 宜野湾より1時間生放送でお届けしてきました。番組もですね、あと7分ほどとなっております。今日はですね、同じ留大生の学生を2人お招きしていろいろお話を伺ってきました。こういうなんかね、学生のお話いっぱい聞けるのをすごい楽しいので、今後もなんかこういう頑張ってる学生さんとかね、お招きしていろいろお話伺っていきたいなと思います。ツイキャスの方も反響が良くてですね、いっぱいコメント来てました。とですね、マイチンさん、喋り上手だよ、お料理はできない方がいいなとか、ショーゴの喋り方が母性本能をくすぐられるっていう方とか、いろいろコメントをいただきました。ありがとうございます。ということでですね、メールもいただいておりますので、メールもちょっと読んでみましょう。エコザエルさんからいただきました。ターマーブチュ、翔吾と翔平なんですけど、お二人さんオイスト来てます。今日はテーマフリーということで、昨日 RBC で受けたネタを送るさ。あれは二十数年前、自分が高校卒業して名古屋で働いていた頃のことじゃった。その職場に河合さんという主任がいたそうな。あ、河合かっこ仮名にしとこう。その河合かっこ仮名主任の髪は見事なまでのバーコードハゲだった。そしてある日事故が起こってしまった。事件が起こってしました。ガソリンスタンド業界のポスという名のレジで初めてバーコード読み取り機能がついた機種が入り、みんなで使い方を試していた時のことだった。試しに河合かっこ仮主任のバーコードハゲをスキャンしたら、価格は表示されるのかという疑問が自分を含む皆に芽生えた。もちろん河合主任もだ。自分と半数はエラーが出ると思っていたが、いざバーコードの読み取り機をかざすとエラー音ではなくピッと読み取り音が鳴り、河合主任の価格が表示されたそうな。その価格見てみんな笑いをこらえるのに必死だった。なんとバッテリー補充液150円と表示されたそうな。しばらくは河合主任のニックネームはバッテリー補充液150円となり、
可愛い主任の聞こえないとこで呼ばれたそうです。めでたしめでたしと来ております。面白いやダメだよこんなことしたらね、ダメだよね。まずいですね、よろしく、ね、まあ、150円かもうちょっと高い方が良かったけどね。ということでもう一つメールが来てます。早見大好きアットフェアリンチュさんからいただいております。サザンブリーズを聞きのリスナーさん、こんにちは。あ、もうすぐ3時の休憩が終わるからテーマ、今日のテーマはサザンフリー。テーマ、洗濯するとき靴下を他の洗濯物と一緒に洗う派ですか、洗わない派ですか。俺はですね、一緒に洗う派です。水虫じゃないので一緒に洗って大丈夫だと思っています。でも嫁は俺の靴下臭いと言って嫌がるのですが、嫁が見てない時の隙狙って一緒に混ぜてしまいます。以上、ダーマーリスナーさんたちはどうかなということでメールいただいておりますけど、普通に靴下と一緒に洗うっしょ。あの2人もまだいるので聞いてみましょう。翔平と翔吾、靴下は別にして洗いますか。え、普通に洗うよね。別でどういうことですか。一緒に洗っちゃいますよね。ね、一緒に他の衣類とです。そう、他のガッツリ一緒にガッツリ一緒に洗うよね。お父さんの靴下でも別にね、いいよね。いやでもお父さんなんか想像すると嫌なんだよね。お父さんは嫌だ。やっぱ農業してるの土ついてるんですよ。ああ、じゃあお父さんのやつは別で洗われてたの。でも袋に入ってたらいいです。網の。ああ、でも土は別にこう流れてくるさ。いやー。まあまあまあ、でも一緒ですよ。まあ網に、まあ、一緒です。でも一緒だよね、はい。網に入れてくれてもまあ一緒だってね。はい。はい、ということでしたよ。メールありがとうございます。はい、ということで、サザンブリーズお届けしてきました。今週も1週間、FM ギノワンをお聞きいただきありがとうございます。週末とってもいい天気で晴れると思いますので、皆さん、お出かけしたり洗濯したり布団干したりいろいろしてみてください。そしてイベントもね、たくさん行われますので、そういうイベントもですね、ちょっともう時間がなくて紹介できないんですけれども、いろいろイベントも参加していただきたいなと思います。そして来週末は今日2人がお話ししてくれたビアーグリというあの、ね、氷島でビールを飲みながら芋を収穫して星空を見て語ろうという、はい、学生向けの会が行われますのでもし参加する皆さん、いろいろ、ね、感想を FM ギノワンに送っていただけたらいいなと思います。はい、お願いします。私たちも、ね、どんなことをやってどういう感想があったのかとかね、いろいろ聞いてみたいので、なんかね、2人にも感想が来たらなんか教えてよ、私に。はい、うん、でなんかこうまた宣伝しとくからさ、来月のやつとか。 ありがとうございます。はい、ということでサザンブリーズをお届けしてきました。エンディングナンバーがですね、早見大好きアットフェアリンチュさんからいただきました曲で、 AKB48 のギンガムチェックをお聞きいただきたいと思います。はい、ギンガムチェックをお聞きいただきながらお別れです。二人も一緒にじゃあお別れをしましょう。はい、今日も1時間サザンブリーズお聞きいただきありがとうございました。また来週からも FM ギノワン、そして土日も番組あるので聞いてください。さよなら。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。